せーの。ざけんなよ。お前らはけよお前ら。お前らはけやがれほら。彼女ってどうやって出るの？それはお前な。男の祭りじゃねえのかよ。夢を見てるみたいだな。ごめんなさい。あの子さ、お前のこと好きなんじゃね？お化け屋敷か、ちょっと見たいかも。やるなんか全然なんかお化け屋敷とかでいいと思うしさ。男子の出し物とかに見る価値ある？いや、ないでしょ、ない。マジで感謝マジ感謝マジで感謝マジ感謝。お疲れ様でした。天皇家